アスレチックス藤浪、3勝目、同点9回登板、160キロ超連発で無失点、直後の延長10回に勝ち越し。アスレチックス、藤浪晋太郎投手、29、が10日、日本時間11日。敵地ミルウォーキーでのブルワーズ戦で同点の9回に救援登板し、1回を無失点に抑えて3勝目を挙げた。6月5日、同6日のパイレーツ戦から14日のマウンドだった。11の9回に4番手として同点。先頭のウリアスを100マイル、約160、9キロの直球で2匹に打ち取り、続くアンダーソンに四球を与えたが、ウィーマーを2ボール2ストライクから高めの101マイル、約162、5キロの直球で空振り三振、空手にを3匹に仕留めて、試合は延長戦に突入し、阿軍が勝ち越した。きたー。井川越3勝目きたー。また勝ち投手になるんか。もう立派なクローザーやな。監督は藤浪を勝ち投手にする縛りでもしてるのか。大谷は勝てないのに藤には勝ちが転がってくるで。楽しくなってきたな。藤浪、お前の勝ちや。勝ち頭藤浪晋太郎。